27.8 メートルの最大瞬間風速が観測されました。また三重県大台町では午後5時20分までの1時間に6月の時間雨量としては最も多い69ミリが観測されました。午後6時までの1時間に大台町で65.5ミリ、三重県尾鷲市で61.5ミリの非常に激しい雨が降りました。これから明日にかけて1時間に降る雨の量、多いところで愛知県と三重県で20ミリ、猛烈な雨に、岐阜県でも70ミリの非常に激しい雨になる恐れがあります。愛知、岐阜、三重の公立の小中学校と高校では暴風警報が出されたことを受けて授業を中止して早めに児童や生徒を下校させる対応を取りました。岐阜市の本庄小学校では午後の授業を中止して午後1時過ぎに600人余りの児童が集団で下校しました。名古屋市からです。時刻は現在4時半過ぎ。台風の影響が両方多くの人たちが仕事を切り上げていると感じます。おはようございます。一方、伊勢川は人がどんどん少なくなりまして、夕方ぐらいから、私たちも遠い電車のスタッフはもう帰ります。はい。地下街での浸水に備えて店舗で作る協議会は雨の状況を見ながら地下街の入り口に土のうを積むなどの対応を進めることにしています。住民の避難の情報です。韓国は、いずれも三重県で、津市は4つの地区の473世帯1195人、熊野市は2つの町で480世帯1930人、三河町は中川地区の町の93世帯180人です。三重県では三河町と木造村の全域、さらに熊野市の一部の地域、避難準備情報が出されています。愛知県では田原市全域と名古屋市三田郡、豊橋市の沿岸部の一部の地域で高潮に対する警戒のため避難準備情報が出されています。その他、愛知、岐阜、三重のそれぞれ一部の地域で住民が自主的に避難しています。今住んでって言われて、一人もの多くなった。それ怖いですけど、まあね、体に音はするしね、今日はまだ住んだ人とまりはできましたけど、これまで名古屋からでした。では、交通への影響です。もう帰れないようにしてくれましたけど。国内の空の便は九州から東海の空港を発着する便を中心に437便で全欠航者か今後の欠航が決まっています。